全く何もわからない人が資産形成の仕方をこの番組を見るだけで学んでいくことができる。資産運用を若い時から始めた方が有利。でも株主優待がないからじゃあダメなのかっていうとそういうことじゃなくて、得られた利益をまあ使ってもいいんですけど、再投資するともっともっとこう加速するじゃないですか、はい、投資額が。人によっては例えば自分の全資産を FX の会社に入れてて、それでマイナスになったとか言って全資産からさらにマイナスになった。いや、鳥肌がさっきから止まんないんですけど物件のその価値に対してめちゃくちゃ不動産会社の利益が乗ってて、すごい高値でつかまされることによって損しちゃうってことなんですね。向こうから来る不動産は全部クソっていう名言があるんですよ、はい、この企画は若い人、特に20代前半から、30代くらいまで想定してるんですけど、そういった方に投資を学んでもらうことを目的とした企画です。全く何もわからない人が、資産形成の仕方をこの番組を見るだけで、学んでいくことができるということを、目的かつゴールにしてます。はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。早速なんですけど、資産運用ってどういうイメージがありますか？資産運用、そうですね、名前自体はすごくよく聞くというか、うん、若い人から年代が上の方までよく聞くイメージですけど、そうだな、ちょっとなんか言葉は硬いですよね。そうですね、やっぱお金を、例えば元々あった例えば10万円をなんかこう運用して、うんうんうん、まあ、それは倍なのかいくら増えるのかもちょっと分かんないですけど、はい、こうちょっとずつ増やしていくみたいな印象はあります、うんうん、そうですね、まあ多分それくらいのふんわりしたイメージだと思うんですけど、うん、なんでふんわりしてるかっていうと、多分身近にそのなんかやってる人とかいないですよね、うん、そうですね、やっぱりその私の印象なんですけど、元のその用意しなきゃいけないお金っていうのがやっぱり多いのかなっていう印象があって、うんうん、私もそうですけど、私くらいの年代の人はなかなか多分そもそもいくら用意したらいいのかもわからないし、じゃあそれを運用って何すればいいんだろうっていうことだと思うんで、うん、全くわかんないです、うんうん、そうですよね、多分生の情報が得られない理由は、うん、今葉月さんがお話ししていただいたことがほとんど全てで、うん、まずなんとなく元手がたくさん必要そうなイメージがあると情報がどこからも入ってこないので、どうしたらいいかわからない、何から始めたらいいかわからないっていうところが、まあ、スタートしてるはずなんですよ。で、当たり前でこれを学校で教えてくれないので、うん、情報を自分で取りに行かなきゃいけないからこうなるんですよね、はい、それでもですね、たまに中にはもう情報感度が高い若い子がいて、それはまあ親とか自分の先輩とか上司とかが株やってるとかマンション投資してるとかっていうのがまあたまにいて、そのたまにいる人から聞いて、じゃあ俺もやってみよう、私もやってみようで始めると思うんですよ。まあ、確かにその仲いい友達とか、まあ、ご家族ってやられてたら興味はすごく湧くと思うし、教えてもらえますもんね、やっぱり。そうです、そうです、うん、なんですけど、まあ、なかなかそういう人が身近にいない人はこうそういう情報にアクセスできなくて、結構情報格差ができちゃう。でこれはなんか一般論なんですけど、資産運用を若い時から始めた方が有利だっていうふうに言われていて、なぜかというと基本的には運用って複利でどんどん増やしていくものなんですけど、時間がかかるんですね。だから10年早く始めればその10年間分の運用益が乗っかることになるんで、25歳から始めるのか35歳から始めるのか45歳から始めるのか全然最終的な結果が違うって言われてます。だからできるだけ若いうちから関心を持っていた方が有利なんですね。それも初めて知りました。はい、だと思いますなので、今回この企画では周りにそういう情報を教えてくれる人がいなくても、うん、一から投資資産運用が何かっていうのを分かってもらえることを目的にしてます。これは改めてですね、はい、早速なんですけど、資産運用とか投資っていうふわっとした言葉のままでいくと具体的に何するのかっていうのはなかなか伝わらないと思うので、はい、うん、代表的な投資の種類ですね、はい、資産運用の方法をゆっくり紹介していきます。まずは株ですね、一番聞いたことがあると思います、うん、株式投資で、株って聞いた時どういうイメージがありますか、はじさん。優待券、優待券、あ、株主優待ってやつですね、はい、なんかその県で生活してる方が前結構テレビで取り上げられてて、はいはい、あの桐谷さん、あ、そうです、桐谷さん、はいはい、
自転車で漕いでるおじさん、その言葉は知ってたんですけど、あの方はもうそれで生活をされてるじゃないですか。そうですね。あそこにすごい興味はありました。どうして生活できるくらいの券をもらえてるのかとか、うん、どういう仕組みでその券を受け取れるのかっていうのは特に調べなかったので、すごいなーっていうあれしか知らなかったので、それは気になります。なるほど、じゃあまずそこからいきましょうか、うん、はい。で今の例だと桐谷さんはですね、もう結構ご高齢の方なんですね、はい、まあ、見れば分かる通りなんですけど、うん、で彼はいわゆる棋士ですね、将棋をもともと将棋をされてたで、まあ、プロだったので一般の人よりは結構もともとお金を持っている人です。なんですけど彼のすごいところはそのお金をかなりの割合を投資に回していて、その資産をいろんな会社の株式に少しずつ振り分けてるんですね。あで大体の会社がですね、まあ、最低単元が、今は100株で統一されてるんですけど、はい、100株買うと株主優待をサービスしますと言っているケースが多いです、うん、特に我々がよく名前を知っているB2C、 つまり消費者向けの商品を売ったり、うん、サービスやったりしてる。例えば具体的に言うと飲料メーカーだったりすると、その飲料メーカーの商品の詰め合わせが送られてくるとか。で例えばジムをやってる、スポーツジムをやってる会社だと、はい、そのスポーツジムの利用のサービスチケットがもらえるとかっていうことが多いです。で逆にその 2B ですね、 B2B の企業対企業でビジネスをしてる会社なんかだと、あんまりそういうこう我々消費者向けの商品がないんで、そういう会社は株主優待がないことが多いです。でも株主優待がないからじゃあダメなのかっていうと、そういうことじゃなくて、どちらかというとですね、株主優待そのものよりも株式のリターンっていうのは、まず一つに配当金っていうものがあることがあります。で配当金は例えば100万円分の株を買った時、利回りがまあ大体 3% くらいにまあなっている会社の株を買ったとすると、100万円のうちの 3% なんで年間で3万円程度の配当金が得られます、はい、でそこからまあ税金が約 20% 引かれるんですけど、それだけの配当金が毎年入ってくるっていうことは、その配当金をさらに再投資することでどんどんその株式を増やしていくことができます。話を戻すと、桐谷さんの場合はですね、当然いろんな会社のその株をちょっとずつ買ってるので、いろんな会社が、まあ、大体株主優待って半年に1回とか送ってくるんですけど、いろんな会社のその送ってくるタイミングってバラバラなので、はい、結果として毎月大量の株主優待が届くんですね。だからか。そうです、そうです。で配当金プラスそのもらった優待を合わせると、もう食費も大してかかんないし、なんか映画とか見に行くのがタダだしみたいなことになって、そのむしろ使う方が忙しいみたいなことになっちゃうわけですね。だから結果として生活が成り立っているみたいな。そう、それだけでもはや生活できるレベルになっているわけです。ただそこまでいかなくても、桐谷さんの場合はさっきお話したように彼はご高齢なので、うん、今までの投資額が相当多いんですね、累積していってるので、うんうん、なんですけど、そこまでいかなくても例えば若い人でもちょっとずつこう毎月積み立てで投資していくと、その中から 2% とか 3% の利回りが得られるとすると、それはコツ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 ちっちゃい金額だけどもプラスになっていくんで、これを雪だるま式にこう増やしていこうっていうのが、まあ、基本的な考え方になります。これは株に限らずいろんな投資が大体そうです。得られた利益をまあ使ってもいいんですけど、再投資するともっともっとこう加速するじゃないですか、はい、投資額が、うん、だからそれを目指している人が多いです。なるほどですね。次にですね、うん、FX の話をします。これも多分日本だと株式投資の次ぐらいに多分聞いたことがある、うん、そうですね、私が知ってるのその2つです。あ、本当ですか。じゃあ、うん、ちょうどいいチョイスでした、はい、どうですか FX のイメージ。 FX のイメージ、さっきのお話ししていただいた株式投資よりもはるかにぼやーっとしてますね。そうですよね、うん、まあなんか株だと会社の株を買うっていう一応明確なイメージが、そうそうなんですよ、ありますもんね、うん、ただ FX ってなんか横文字だし、そうなんですよ一気にこうなんか難しく感じちゃうというか、はいはい、なんだよっていう思う人がいると思います、うん、
日本人って相当 FX が好きな国民性らしいんですよ。っていうのもその FX の口座を開けてる人の数とか取引高とか FX の口座に入れてるお金の入金額とかっていうのはもう統計が出てるんですけど、はい、世界でもですね相当上位の方に入るらしいです。FX ってよくそのギャンブル性が高いっていうんですよ。ギャンブルみたいなもんだって言うんですけど、これは一面は正解です。ここを否定する人も結構いるんですけど、はい、僕はまあ割とギャンブル寄りだと思っていて、FX ってまず何かっていうところからいくんですが、はい、外国為替、つまり外貨ですね。アメリカで言うと米ドルってやつですね、はい、USD って言うんですけど米ドル、日本で言うと日本円なんで JPY って言ったりしますが、はい、こういう各国の通貨のレートっていうのは変動するんですよ。はい、葉月さんも海外旅行ってされますよね、はい、そうすると多分空港とかで両替しますよね。あ、はい、で空港とかで両替するときって日本円を実際に持って行って、うん、じゃあドル、ハワイとか行くんだったらじゃあドルに変えますって言って米ドルに変えますよね。その時のレートって銀行のあるいは空港の両替所の店頭にこうチカチカ光る電光掲示板みたいなやつに出てますよね。であれって当然その両替のやってる会社の手数料が入ってるんで、うん、この手数料ってどういう表示がされるかっていうと、日本円から米ドルに変える時は105円のレートですと、つまり105円あたり1ドルもらえますってレートになってるとして、じゃあこの米ドルを日本円に戻す時はどうですかっていう時にすごく円が少なくなってしまうような戻され方をするんですね。つまりこの場合は例えば105円のレートでドルに変えた後戻す時はなぜか100円のレートになってるみたいな、極端な話で言うとそうです。そうすると行って帰ってするだけでお金減ってくるってことになるんですね。で、FX の場合は基本的な仕組みはこれと一緒なんですけど、この価格差のことをスプレッドって言うんですが、はい、スプレッドが非常に狭いです。つまり 105.01 円で買えて 105.00 円で売れるみたいなイメージですね。そうするとほとんど売りと買いの値段が変わらないので、うまく変動の波に乗って高い時に売って安い時に買ってっていうのを繰り返していけばお金が増えるっていう仕組みが、これが FX です。なるほど、そうなんだ、はい、だいぶ細かいですね。だいぶ細かいんですよ。ただだいぶ細かいんでここに一つポイントがあって、はい、レバレッジっていう概念があります。はい、レバレッジっていうのは日本語で言うとテコの原理ですね。テコ、つまり証拠金取引っていうんですけど、はい、例えば100万円お金があればこれを使って2000万円分の取引ができるとか、そういうイメージですね。この場合は100万円を使って2000万円の取引をするので20倍です。レバレッジ20倍って言います。でなぜこういうことができるかというと、為替の変動、外国為替の変動っていうのはそうは言ってもわずかです。ちょっとずつ日々変動しますけど、そんなに大きく1日で 10% 動くとかってことはないです。あんまり結果的にですね、ちっちゃい金額を入れてもその変動っていうのはわずかなんですね。だからどうするかっていうと、100万円を使って2000万円分取引していいですよっていうふうに FX の会社がそういう制度を持っています。そうすると100万円の元手で毎日例えば5万円とか10万円とかこう損益が変動するようになる、はい、ただ5万円とか10万円とか変動したところでですね、100万円の証拠金を預け入れているので、これがなくならない限りは問題がないっていう理屈になるんですね。これがレバレッジの仕組みです。でもなんかその私も、まあ、そんなに詳しくないんですけど、初めて聞くことばっかなので、はいはい、でもテレビとかあとネットとかで FX をやって破産した人とかもやっぱりいるっていう話を見聞きするので、うんうんうん、なんかその、 仕組みについてもちょっと知りたい。なるほど。これはですね、多分破産した人っていうのは本当にたくさん聞くと思います。でこれはさっきお話したレバレッジに非常にこう密接に関係してて、はい、レバレッジをかけるのでその非常にこう損益の変動が大きいんですよ。で外国為替の世界って基本的にはあんまり変動しないんですけど、うん、そうは言ってもですね、何かこう世界で大事件が起こった時、まあ、なんとかショックってつくことがあるんですけど、オイルショック、オイルショックとか、あ、よく勉強されてますね。まあ、なんか例えば急激にどこかで戦争が起こったとか、うん、まあ、何か政治的な不安があったりとかですね、そういう事件が起こった時に急激に変動することがあります。急激に変動するとその買いポジションとか持ってた、例えばたくさん米ドルを買ってて、米ドルが急落した時、
一気に損益がこう変動することがありますね。そうですよね、わかります。でさっき言った100万円例えば証拠金に入れてたんだけど100万円を超えて損が出ることがあります、うんうん、でつまりマイナスになっちゃうんですよ、うん、そうするとどうなるかっていうと、うん、おいしろと言ってその FX の会社があなたがマイナスになった分を追加で入金してくださいということを言ってきます。そうなんだ、はい、会社が言ってくる。そうです。で追加の証拠金を求めるのでおいしろと書くんですね。でこれはさっき話した株でも触れなかったんですけど信用取引っていう仕組みがあって、はい、今話した FX のレバレッジと同じような仕組みが実はあります。なので株も信用取引っていうのをやって実際の自分の資産よりもたくさんの株を買ったり売ったりすると、うん、損が大きくなるので、はい、もちろん利益も大きくなるんですけど、はい、変動次第でマイナスになることがあるんですよ。つまり全部失うだけじゃなくてさらにマイナスになることもあるので、人によっては例えば自分の全資産を FX の会社に入れててそれでマイナスになった場合って全資産からさらにマイナスになる。鳥肌がさっきから止まんないんですけど怖いです。でも実際にあります。でこれが例えば可愛いもんだったらいいんですよ。10万円マイナスになってって言ったらまあなんかちょっと働いたら返すっていうレベルの額じゃないですか。でも中にはその1000万2000万単位とかで、いやそう、それを想像すると割と生死に関わってくる。そうですね、なっていう、まあ、人によっては本当になんか人生がまあこう先真っ暗になっちゃったって思う人もいるんで、そういう点で怖いっていうイメージがつきますね、うん、FX は。実際にそういう辛い思いをした人があまりにもいっぱいいたので、うん、これはちょっとやばいんじゃないかということで FX のレバレッジっていうのは法律でどんどん規制されていて昔100倍とかいてたんですけどどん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 下げられていってます。じゃあ今ってその何倍ぐらいまで下がっているんですか？そうですね、今は最大25倍までっていう風に規定されてます。なので国内で利用している業者は全て最大25倍までの範囲で利用してます。じゃあその前の100倍からすると結構下がりましたよね。下がってますね。まあそれでも結構ですね25倍のレバレッジで流動性が低いって言い方をするんですけど価格が動きやすい通貨があるんですよ。マイナーな通貨ですね。例えば南アフリカの南アフリカランドっていう通貨があるんですけど、はい、いわゆる新興国ですね。新興国とか発展途上国とかって言い方をしますけど、はいはい、そういった国の通貨もレバレッジで当然触ります。トルコのリラとかですね、はい、そういうのはすごくこう急変動することが多いんですね。それはなんでですか？それは、まず一つは政治的に不安定な国が多いから事件が起こりやすいっていうのが、さっきの話ですね。そうですそうです。国でいろいろ起きる、はい、今この収録してるまさにトルコって戦争を始めてます。今してますよね、はい、よく知ってますね。さすがです、はいはい、なんですけど、まあ、そういったことに巻き込まれやすいっていうのが一つ、うん、でもう一つはそもそもその通貨を求めてる人が少ないんでマーケットに人があんまりいないんですよ、うん、っていうことはやっぱりそのドルとか、はい、メジャーっていうか大きい国のところに人が集まる、はい、そうですね。通貨は、まあ、例えば輸入とか輸出してる会社が多かったりするんで、うん、そういう人たちがその為替の取引を実際にやってるので売り手買い手が見つかりやすいんですよね。これを流動性が高いって言います。で一方でそのトルコとかの新興国の通貨を欲しがる人とか売買したがる人っていうのは少ないので、うん、売り手買い手が見つかりにくいんですよ。そうするとその危機が訪れた時自分がトルコリラ持ってたとしてこれを買ってくれる人っていうのがすごい少ないから急激にレートが下がるっていうイメージですね、はい、まあ、正確な説明をすると本当に長くなっちゃうんで大体ざっくりこういう理解でお願いします。じゃあ今その株式投資と FX の話をお聞きしたんですけど、うん、私がその資産運用で聞くのってもうその辺だったんですけど他にも何かありますか？そうですね、メジャーなものだと不動産がありますね。不動産、不動産つまり家とかマンションとか、まあ、ビルとかですね、大きな規模になるとこういうのは不動産投資って言うんですけど、はい、分かりやすい言葉で言うと大家さんとかですかね。イメージ大家さんってそれになるんですね。そうですね、あの物件のオーナーって意味なんで、あ、大家さんは不動産投資をしてる人です。なるほどって感じ、はい、でこれはまあどういう仕組みかっていうと、はい、まあ、2つ性質があって、うん、例えばとある東京のマンションを5000万円で買いました。でこの時5000万円ポンって現金出せる人は少ないんで、うん、銀行でローンを組んで買います、はい、これは普通の自分の住むための家を買う時と一緒です。そうですね、似てます。非常に似てて銀行からローン引っ張って買ったりします、うんうん、でこれを自分が住むんじゃなくて人に貸します。いわゆる賃貸ですね。
賃貸マンション住んでますか？で昔住んでました。そうですね、家賃は毎月払いますよね。払います、払います。はい、払うんですけど、これをつまり不動産投資してる人は毎月もらう、そうですよね、ことができますね。大家さんにお家賃を1ヶ月も払いますもん。はい、で投資してる人もローンを払ってるので、はい、このローンを払うで家賃をもらうの差額が手残りですよね。なるほど、はい、そっか。これが収入のイメージです。はい、でこの物件を、例えば20年間家賃をもらい続けて運用して、うん、20年後に売却したとします。はい、で最初5000万円で買ったんだけど、高く売れることがあります。なんと5000万円で買ったものが5500万円で売れたみたいなことがあります。っていうかありました。2010年とかに買って、今2020年でマンションを売ろうとすると、多分2010年に買った時の方が安くて今高く売れるはずです。でこれは本当に時期によるので、相場の波があるからですね。なんですけど、まあ、こういう差額で得る利益、キャピタルゲインっていうものを得る人もいます。その対照的に毎月もらうお家賃を、まあ、インカムゲインっていうんですけど、この2種類で、まあ、利益が構成されてます。でキャピタルの部分が最悪マイナスだったとしても、はい、お家賃で毎月もらって20年間もらってる分でプラスだったらいいですよね、最終的な手残りが。じゃ結構その長期間ですね。長期間のイメージです。ただこれも本当にケースバイケースで、人によっては転売前提でマンション買って、はい、すぐ1年とかで売ったりしますね。へー、人によってはひどいケースでは、例えば新築のマンションとかって、うん、東京だと人気があって倍率がついたりするんですよ、はい、抽選に当選しないと買えない、で買った瞬間もう中古に出すっていう人もいますね。それはなんでですか？高く売れるからです、シンプルに。あ、その自分が購入した金額よりも高く売れるんですね。諸費用込みよりも高く中古に出して、すぐ売れたら儲かる。で、ここまで話したのは非常にうまくいったケースですね。5000万円で買えて5500万円でイグジットできてるんで、いいケースです、うん、なんですけど、世の中そんなうまい話ばかりじゃなくて、特に不動産はですね、大体の人が不動産を買いたいって思った時はきっかけがあって、不動産会社からの営業を受けるケースが多いんですね。よく若い人が営業されるケースとしては、都心のワンルームマンションを買いませんかって言います。はいはい、ワンルームなんで自分が住むっていうよりは本当に投資用なんですよ。ああ、人に貸す。学生とか若い社会人、独身の社会人とかに貸したりしてお家賃をもらって、で最後売ったら手残りこれくらいになりますよっていう言い方で売ってくるんですけど、このワンルーム投資って、まあ、それだけ営業 してくるし流行ってる理由があって、はい、グロスの金額、つまり物件全体の価格が安いんですよ、はいはい、まあ、2,000〜3,000万円ぐらいだったりするんですね。そうするとローンでも結構無理なく買えたりするんで手を出しやすいんですけど、はい、でこれを買って、じゃあ例えば2000万円で買ったとします、はい、でこれをじゃあ2,000〜2,100万とかでプラスで売れるかっていうと、うん、ほとんどそういうケースがなくて、うん、マイナスになったりします。今2000万円って言ったんですけど、もっと物件価格高い場合もあって、3000万円とかで買ったのに売るときは1500万ぐらいにしかならないみたいな。ということは半分ぐらい損ですますよね、してたりするんですね。これは理由があって、そもそも最初に買った時の値段が高すぎるんですよ。あ、3000万が高いってこと？高すぎるってことですね。物件のその価値に対してめちゃくちゃ不動産会社の利益が乗ってて、すごい高値でつかまされることによって損しちゃうってことなんですね。不動産の難しいところは情報格差が大きくて、非対称性っていうんですけど、売る人がすごく情報を持ってて、買う人は素人なんであんまり情報がない。そうですよね。その3000万が果たして高いのか適正なのかっていうのも、なんかその話で聞かされると、はい、普通の人には判断があんまりつかない。そうですね、目利きがものを言う世界なんですけど、素人に目利きが難しいので、まあ、騙されることが多いっていうイメージですね。まあ、騙すっていうとちょっと強い言葉になっちゃうんですけど、うん、まあ、非常に割高で捕まされることが多いです。で僕自身もあまり不動産の知識がないんで相当慎重になってて、はい、不動産投資はやってないんですけど、よくそういう高い物件をはめ込まれて結果的にこうローンが回らなくなって、うん、誤破産したとか任意売却したっていう話を聞きます。であとやっぱりこれ35年とかローンを組んだりするんで、うん、そのローンが重くこうプレッシャーとしてのしかかるっていうのがあって、そうですね、精神衛生上あんまり良くなかったりしますね。そう、なんかさっきもその長いなって思ったんですよ。その仕組みはすごくシンプルで分かりやすいなと思ったんですけど、利益がちゃんと分かるまでが短くて数年なのかなっていうイメージなので、はい、難しいですね。その本当に目利きがちゃんとしてないと。
でここで非常にいい名言があって、はい、これはとある不動産クラスターの人が言ってたんですけど、はい、向こうから来る不動産は全部クソっていう名言があるんですよ、はい、つまり営業してくる不動産っていうのはダメで、本当にいい物件を買いたかったら自分の足を使ってちゃんとこう付き合いを作ってなんとかこういい物件を売ってもらうっていうことをやらなきゃいけないという話があります。なんで簡単に始められるけど簡単に始めると失敗するっていうのが不動産投資だと理解してますね僕は。わかりやすいです。はい、うん、この動画が面白いと思ったらいいねやビットコイナー反省会へのチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。